どうも、トズレです。はい、ということで今日もクラッシュライアルお送りしていきたいと思います。さあ、ということで新カードがなんかやってきました。近日登場で、ローリングバーバリアンというキャラクター、これいつ来るんだろう？いつ来るかとかは全く知らされていないんですが、こちら、近日登場に、リリースまであと21日って書いてある。21日、まあどうせまた新カードチャレンジがね、そのうちやってくると思うんですけれども、今回の新カードの名前は、ローリングバーバリアン。略して、ロリババ。ロリババってやばいね。なんて訳せばいいんだろう。ローリングとはロリュー？じゃあ、やっぱりローリングバーバリアンはロリバですかね。名前がめっちゃ面白いけど、今回のね、このローリングバーバリアンは結構性能高い気がする。3コストで、スーパーレアか。3コストのスーパーレアで、範囲攻撃のローリングッドみたいな効果があるんですよね。で、ローリングッドした後にバーバリアンが1体出てきて、3コストと、言った感じのカードなんですが、ダメージはね、ローリングッドとほとんど一緒。なぜか、ローリングッドが攻撃力240なんですけれども、範囲ダメージね。239と。先輩に敬意を払って1低いっていうね、謎の調整なんですが、239で、タワーへのダメージはローリングッドと全く一緒ですと。で、しかも、幅も一緒ですね、ローリングッドと。だから使い勝手としてはローリングッドと全く一緒なんだけど、射程距離がローリングッドが 11.1 に対して 6.5 なんで、まあ、3分の2ぐらいかな。ローリングッドの3分の2の距離までしか届かない、ローリングッドが打てて、さらにバーバリアンが1体出てくると、言った感じのユニットでございます。結構ね、面白くないですか？ 3 コストで。で、例えば自陣で使うときね、相手のユニットを、わらわらしたユニットを転がすときっていうか、普通に処理するときに、ローリングッドみたいな感覚で、使っていきますし、あと、ゴブリンバレルとか、こいつで処理して、そのままバーバリアン1体、出てってね、相手の陣に行ってくれるので、結構これが登場することによって、枯渇デッキ、若干辛くなるんじゃないかな。まあ、どれぐらい使われるか正直わかんないし、1体しか入ってないよね、さすがにバーバリアン。バーバリアンレベル9としか書いてなくて、バーバリアンの数、出てくる数が書いてないんですけれども、ローリングッド転がった後に、ローリングバーバリアンが転がった後に、バーバリアンがね、中からバーバリアン出てくるということは、多分1体、2体出てきたらマジ最強だと思います。まあというところで、結構面白いカードなんじゃないかなと。ゴブリンバレルを処理した後に、このローリングバーバリアンで処理した後に、またその後ろにね、アーチャーかなんか重ねて、まあ、カウンターを狙っていったり、ちょっとしたカウンターをね、作れる、こちら、ローリングバーバリアン。リリースまで残り21日ということで、まあ、先ほど多分なんかメンテナンスが入った時にね、解放されたと思いますので、早速動画にしてみました。どうなんだろうね、よくわかんない。使ってみないと正直よくわかんないわ。 6.5 だと射程距離的には吹き矢ゴブリンが7ぐらいだったっけ。ちょっと見ていいですか。射程距離が吹き矢ゴブリンと一緒か。ということはタワーギリギリ届かないかな。端前から転がしたときは、タワーギリギリ届くか届かないかぐらいだと思います。多分届かないと思います。というところで、相手のタワーにダメージをガンガン与えていける、カードではないんですが、とか、もしかして呪文？ワンチャン呪文？呪文だ。ということは、どうなんだろう。ローリングッドはさ、わかんないな。ローリングッドも呪文だけど、ちょっとわかんないですね。どっから転がせれるのかは。相手の陣でも転がせれたら最強だけど、まあ多分ローリングッドと同じ仕様でしょうね。さすがにそうでしょう。といったところで、またね、リリースされましたら、多分新カードチャレンジが来ると思うので、また寝れませんでゲットするまで、生放送したりやっていきたいと思いますので、ぜひぜひ楽しみに待っていてください。ということで、じゃあ本日の動画はこんな感じで、またね、今日クララの動画ポンポン上げていきたいと思いますので、他の動画もぜひチェックよろしくお願いいたします。また次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。